はい、OK。 いきます。3、2、1。どこのギアっつってワッシャーが残ってたみたいなね。怖いのよこれ。うわー、はい、ということで本日はまるで A ちゃんのコンサートに中国生まれのバケモノエンジン 212cc をホンダモンキー Z50J の本物のフレームに乗せて新東名高速でオジライダーが走ってみたらいい。まあまあギリギリ120キロだったから本気でエンジンいじってみると思ったら、本当に中にパーツ入れちゃってそれを外したら大変なことになって、最終的にエンジンのここのボルトが折れた。はい、ということで直していきたいと思いますね。今回は簡単ですね。これをボルトの部分を直して、でエンジン積んで、でもう走り出すってことでさ、とうとう、とうとう、うん、まあ、かからないわけない、もう完璧だもんね。今日の時間で今日はもう明日やります、それは今日撮って明日撮ってここで一応完結なんで、で来週はもう台風直撃ですけどね、週末土曜日やべえじゃないですか多分。うん、だ土日はもう土先週でなんで僕たちはなので、僕たち私たちは、なので、で来週は頑張って走りに行けたらいいんだけどね。土日バリバリ台風直撃ですからね、町の放送まで流れちゃう。そうね、びっくら。ということでやっていきましょう。じゃあまずこのカバーを外して、要はここのボルトがパキゴーンいったわけですね。怖いのよこれ。うわー、パキゴーンいったわけですねびっくりしましたね。ということでこのボルトを外していきたいと思いますね。まずは8番、まずこれをバラしていくよ。はい、これで早いよ。足がつりました。足がつった。運動不足ですね。水分不足、運動不足ですね。ダブルです。いや、水分不足です。でここですね、問題は。だからここにゴミを入れたくないんですよ。でも今見た感じこれ入るよね。マスキングテープしたって話がすごいよね。逆からいきますか。無理だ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 。多分僕、機械が多分無理だな。ん？待てよ、これつまんだら回るんじゃねえか。え、待ってる、うっそうっそ、そんなうち何これ、超簡単。つなぎもさん、つなぎもさん、ファインプレーえ、やろ、そういうことは一旦ね。じゃあ本日の作業終了になります。ハングオン恥ずかしいじゃあ本日の作業終了になります。で、そしてカインズで買ってきたボルトたちですね。それ買っていいね。ない、これ買ったんですよ。作戦はドリルでだんだん開けててペリって取るパターンだったんですよね。はい、すいませんで、ボルトよね、ボルト買ってきたんですよ。ステンレス製なんですけど、しょうがない、長さ合わせてきますかね。6mm の25です。ドンピシャ、ドンピだね。ドンピドンピ。じゃあ終わっちゃいますね。いや、苦労するかと思ったらもうことあっという間ですわ。復活劇、てーんてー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 てててててんてんてててんてんてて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 てえ、大丈夫、頭やめましょう。これはダメだ、無理、頭がでかすぎて止められない、回らないですね、ここ。なのでやっぱりこっちっすね。ダサいけど六角のボルトの方になりましたね。物が違うのがついちゃうけど一本だけ、しょうがない、ワンポイントみたいな感じ。 OK、 じゃあ閉めます。あ、そういえばですね、私新アイテムを手に入れたんですね。使っていきましょう。あれ、これをペット、ペット、おお、すごい早い。取るときはまずすごくいいと思うんだよ俺。で、出て使い方を覚えればね、俺もね。やりましょうか、今日は覚えましょう、しっかり。ネットでお願いします。 SK11 です。ここもやっちゃいましょう。今スタイムさんが調べてもらってる間にね。はい、バネは？バネ行きます。バネ行きます。忘れてた。でも俺これだから早くていいな。ピッピーが待ってる。そう、ピッピー待ちですね。あんまりガチャガチャ押さない方がいいんじゃないですか。なんすかそれ。なんすかそれ。今ひどくないですか。ひどいですよね。今調べてくれ。明らかに落ちないとお前がいじるとわけわかんなくなるからやめてみたいな。聞こえたんですけど。ガチャガチャしたらわかんなくなっちゃうじゃないですか。本当。この人の家の中でもうどこまで行ってもバカにして言ってないです。いいんだいいんだ、俺のことなんかなもんだと思ってましたな、トルック。 US 長押し、はい、上か下押して T が出るとこですよ。ちっちゃUS を押す、
US 押す。もう一回。あ、先出た。OK。で、それで決めるときは上下で決めて。もうね、使うだけ超めんどくさい。0.01 からの設定。長押しするとめっちゃ早いのよ。ビュンっていっちゃうの。10にして、10ですか。あ、ほんと。10点滅。OK。じゃあやってみましょう。いきます。もういきなりここが10かかってるからね。いきますよ。90% で緑色で、100% 赤って書いてある。なりますかね。おぉ、いい、オッケー。こういうことね。かっちょいい。できる人みたいじゃん。まあ、その設定の仕方で今間違いなく覚えてないと思う。じゃあ、いきまーす。え電池。ちょっと、電池だと思うよ。多分今の経過だね。まだ頑張ってるけど。ピリリクスッって。この子弱い。本領を発揮しようと思ったら電池結局体力がなかった。電池くんさよなら、さよなら電池くん。さて、さやまさんからもらった電池をポッコンで切ってパナソニックに変わって設定されてるかな。行きます。ここで、おい、 OK。 はい、 OK。 すごいね、これ本来の性能です。あ、ここも危ない。やめとく、うん、やめとこ。感覚が同じです。パゲン。え、ここはさすが。すみません、やれよかったんですけど。怖い。やめよう、やめよう、やめよう。変わんないのよ。変わんないの。で、これで押す。で、これでゴンパキも入ってるから、この締める。はい、よし、オッケー、終了、エンジン降り。ソンってなるか、行ってみましょう。で、ガスケットちゃん。何これ。おー、ちょい。嫌な動きしてるよ。なんか使ってるね。なんかここが入らない。え、どういうこと？俺これ閉めた？閉めたよね。ここまでって閉めてる。作業してた。仮止め？なんか言ってたよね。なんかこっち先に行った方がいいとか言ってなかった。こっち中途半端じゃない？でもう一回閉めときゃいいじゃん。注意方だもんな。やっときゃいいじゃんみたいな。いまーす。え、行った？行った。閉まりました。さっき何使ったんですか？あ、これか。これだ。入ってね、これ。トントンして入ってたよ、これ。なんだ、なんかいるぞ、これ。なんかいる、確実に。なんかネジのさ、端っこみたいな。今こっちから出てるやつじゃん。絶対ネジですよ、ネジ。ここのボルト2本あんじゃん。この締めてるの飛び出てんだよ、これ。強すぎ？いや、違う、逆。こっちを先に締めてから締めなきゃいけない。はい、やり直し。ボルトがちょっとここではみ出てるから、これが入らないんで。削んないってば。よいしょ。なんでも削るのがオジライダーじゃないんですよ。早いですから、作業だけは。ここだね。すぐできるからよかったね。下で。ね、ボルトですね。本当だ。ね、もうぴったりほら入った。で、今度こいつを。ね、さすがですね。男だから。男の子だもの。ああ、出てくる。どういうこと？ボルトが長すぎたってだから。規格がおかしいんだよ。先っちょんとこ切る。やっぱゴム削るしかないじゃないですか。ゴム削るが正解だね。え、ゴムちょっと穴開けたら、穴。これさ、ここ閉じてから閉めればいいんじゃない？そうだよね。これが邪魔で閉められなかったのがね。やっぱここだ。これ、これで押さえてる。え、じゃあ先っちょつけちゃえばいい。そう、そういうことだ。結局順番は腰下終わらせてからじゃないと腰をやっちゃいけないっていうことでしたってことですね。締めます。こっちから締めて、でトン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 、日ののにとや。早いの。いきますよ。怖いよ。 OK。 で、こっち締めるのね。締めます。今度構想これで完成ね。全然硬いもん。これしっかり締まる。 OK OK OK。
怖い怖い怖い、本当に怖いわやっぱ。てーてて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 てきた。あーかかったね。これでエンジンを乗せていざ走り出すということですね。でこれちょっとね、皆さんに言われたんですが、前のお問い合わせいただきましたが、もうすでにこれ変わってます。なぜ前を置きしなかったのか。これ16で G クラフトの後ろのスイングアームに合うようにこうやってこう上がってね、こうね出てる。でこう結局もうギリギリなんで、これ以上つけらんのか。でこれ先つけちゃうとちょっと後でまたチェーンつけらんないんで、また外してまた今度明日パパッとつけに僕は来ますわ。ではまた明日。次の日でしょ。次の日。ディディン。次の日。ハングオン。恥ずかしい。ということで、これを下に持って行って、俺はエンジンをかけますです。はい。せーの、よっ、こら、しょ、いっちゃん。いっちゃん、いっちゃん。めっちゃ怖い。よいしょ。うり。わしゃ、わしゃ、わしゃ、わしゃ。無理がある、無理がある。はい。でデンと、やりましたよね。これでとうとうですよ。エンジンが合体し、この中国までの化け物モンキーが完成して、そしてとんでもないスタイリッシュに生まれ変わるっていうことですわ。そのとう欲しかったですね。もう一回お願いします。現れましたね。本日も。ゆうちゃんです。はい、ということで持ってきましたので、今からバイクの位置を変えるというね、基本要素から始めていきたいと思いますね。フルパワーを出していただいて手伝っていただきたいということですよ。そういうことです、はい、そういう攻撃性はいらないかもしれない。じゃあ行ってください。任せてください。行きますよ、せーの、よっ。後ろ下がるよ。ハンドルを右に軽く右、そうそうそう。で、そして左、いいよ。そしてまっすぐ、いいよ。ストップ。で、そして行きますよ。はい、はい、さすがです。おめでとうございます。ありがとうございます。はい、ここからエンジンを乗せていくってことですわ。はい、どうも、ミニユーです。化け物モンキーもエンジンが乗れば簡単に終わるはずでした。でもやっぱりここは、ボーイズ DJ のおじさん。エンジンを下ろした時にオイルクーラーも外しました。でも、どこにボーキしたの？どこを探しても見つからない。そこら中を探して1時間。やっと見つかりました。それでは現場に戻します。はい、ということで、もうね、散々探しましたね。これで全部つくんです。あっちにフェンダーとかね、シートがあって、マフラーがある。で、ここにエンジン、こいつが見つかんなくた。もう、どういったのつってね、とうとうですよ。もう30分から1時間弱かかりましたね。本当に。で、これ並べてあるんで、これをババッと積んでいきたいということですね。ババッと。はい。前回下ろすのに1時間、50、なんか55分ぐらいだよね。確かね。だから目標は1時間以内ってことですね。え、40分。おじさん、いいんですか、そんな弱気で。30分。はい、お願いします。イエイ。30分でタイムアタックいきましょう。無理やりやらされた30分ってどういう目標なのか。じゃあ頑張ります。頑張りましょう。それではただいま35分ですね。2時35分スタート。せーの、よいしょ、ドンと。では上げます。オイルクーラーも先につけてもいいね。段取りで置く、段取りで置くよ。宇治流で。待ってよ、先にやっぱオイルクーラーじゃん。やっぱもうキャブだよな。キャブをただつけるだけですよ、ここにね。いや、これ時間がある、無理だ。このキャブだけで時間ある。ちょっとね、まずね、このマニホールドの位置、そういえばよく考えたらこのエンジンになってからキャブつけたことないんだ。あー、そっか、うん、で、このヘッドがちょっと変わってね、穴の位置も変わったのね。だからちゃんとつけなきゃダメなんだ。これはこの位置でいいだし。面接。あなたは、なんで免許欲しいんですか？それはバイクがかっこいいからです。うわー、うわ、マジかよ。あっち、てしかもいかつい系がいいんじゃん。逃げ出そうとしたらあまりにも足腰の弱さに倒れそうになったんだけど。八名いざとなったら俺を盾にする。で、まずこのタンコね、とにかく仮止めをしてですよ。同じ上げてきます。ほら、もう当たりそう、こっちでね。これで入れちゃうと今度ここ締めなくなるんだよ。だから今ここだなみたいな、まずやってるの。だからまず下げる。ペペペペ、決まりました。はい、キャブ、自分マニホールド、アタッチメント固定完了でしょ。 OK で、そしたらば行きます。イン、もうちょい、よっしゃ。イエイ。これでまずは
一安心。まだチャンスはあるそうです。30分でこれを下げると自動的に本当は入るんだけど入らないね、いつものこれ。ほら入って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 、いけたね。ほい、おー上がってます。腕かいな腕かいなよ。でキャブを固定しましょうか。なるタンク近く。ちょっとこうちまちですけど、しょうがない。ちまちとはちまちました作業のことである。そしてちまち語。25分が経過しました。はいもうね、てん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 、今絶対タイミング外してわざとしたんでしょ。俺の勝ち。イエーイ。それでは来ますよ。いつも心は清らかに。はい、なんだっけこれ。いきます。3、2、1。ハングオン。恥ずかしい。ごめん、ちょっと行っちゃって、行っちゃってのがちょっと気になった。いや気になってないです。気になってないよね。道具で使いなくしないでね。いや、こちらこそ怖いな最近の若い女子は。こちらこそですよ、こちらこそ。本当にまたパンしてる。何の手ですか。涙くんさよなら、さよなら涙くん、また会う日まで。全然覚えてません。何かです。まあ、ゆうちゃげんのは間違いないです。俺はゆうちゃげんったらそうだねっていうタイプなんで。はい、そうですね。お願いしますね。はい、もうずっとそうやって言ってます。もうイエスマンって言われてる。もうイエスマン、イエスマンおじらいだって言われてるんで。イエスマンおじらいだっていいな、なんかかっこいい。かっこいいよね。戦隊ものみたい。あのね、あ、そうなんですよ。皆さん聞いておいてください。もう絶対もし街でゆうちゃん見かけて、あ、これ食べますって言って、あ、すいません、それアレルギーなんですよって言ったら、ほんとバカみたいに死んじゃダメですよ。人聞き悪い。あのね、ひどいな。うん、これバカみたいにって追いつけますから。理由あるんですよ、本当に。俺なんかね、この前なんかちょっとね、ゆうちゃんが具合悪いから、これなら食べるかなみたいなね、大丈夫かなと思って、これどうなんて言ったら、あ、すいません、それあのアレルギーなんでって言って、いやマジ、あ、そうなんだって心配したんですけど、その前にそのおかゆ嫌いって私言うとみんな食べさせられるんで、でも世の中ってアレルギーなんでって言うと、あ、そうなんだって言ってくれるから、アレルギーなんでって言うんです私はって言ったの。それ思い出して、内緒の話なんですけど。これで通用させなくするわけよ、ネットで。もう人の優しさを。アレルギーはおかゆで、おかゆと粉薬、おかゆと粉薬だけです。がっかりですよ。